みましょう。今日も高部がすごいですけどね。今日はあの仲間のしげちゃんと、あとまっちゃんと3人で来てます。ダメだ、どこまでも出ていくな、これ。やっぱ向こうもいるもん、もう全部いるね、高部。全部にいるわ。よっしゃ。ダメだな、やっぱり。どこまで行っても高部だよ。高部。高部だな。ちょっと無理かな。ある程度もこれぐらいこう透明度があったら、目地のやっぱりやる気あったらちょっとちらっとは見えますもんね。何もやっぱり見えないっていうのがやっぱり痛いですよ。だめだ、念仏か。手前にやってもやっぱり念仏台ですね、今度ね。厳しいですね、これ念仏。あの念仏台とかね、スズメ台あたりだったら、はい、ある程度このコマセで出ていかないようにできるけど、高部屋を出ていかないのはもう絶対できないからね。無理だ、もうコマセが持たない、本当。初島まで来て坊主だときついね。前に打っといて、水中とか何って入ってったら、うん、ここに来ますよ。そうだね。はい。これほら、ゆっくりゆっくり仕掛けがどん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 入っていく仕掛けじゃないじゃんか。うん、搬入道って固定してあるでしょ。固定してあるから、必ず別に後で打ったってどっかで込ませたんだよ。だから、ずっとゆっくり入っていくような仕掛けって、込ませ後に入れても絶対合わない。仕掛けが先に行くから。まあ、あれでね、メジナがやる気があったら来んだよ、ぶっちゃけ。高部がいようとなんだろうと。そもそもね、なんか高部がいるエリアといないエリアが出来上がるんで、いつも。コマスこれぐらいの量打ってるとね。そういう場面が作れないじゃん、今。うん。ちょっと今ね、コマスをセーブしないと、何もできないっす。なるほどね。あそこまで出ちゃうんだね。ああ。結構なんか。すごい。もう今ここにあるのは念仏台ですね。下に見えてるのあれ、ちらっと見えるのあれ、メジナじゃないですか、あれ。うん。なんかいる感じですか？うん、いる感じですね。あ、いるいる。メジナっすよ、あれ。います。だ数はそんなにいないです。見えたのって大体棚どれぐらいですか？うーんとね、人色半ぐらい。うん。だからコマセの左置きは何もいないですね。うん。ここから行けますよ。うん。ここから。うん。あ、行けそう。あ、いい、いいですね。いいじゃないですか、それ。うん。あ、食いそうだな、それ。これ行くんでしょ？うん。これもうちょっとスズメがいなくなるでしょ？うん。下でネジ殴ろうとしてるな、あれ。そう。
あ、いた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 。たうん。ね、はい、行きました、行きました。買い物は帰ってきた。うん。合わせらんねえ。合わせらんないね。あ、だけどまだ行ってるね。行ける行ける行ける。行ったでしょ。よし、乗った乗った。いいよ。あー、取れた。ああ。外れたんだ。晴れはずですね。ま、まあまあまあ。うん、まあまあ、だけどあれですね。いいですね。今のドンピシャでしたね。ドンピシャ。向こうめちゃな見えてるな。うん。めちゃ見えないまだ。本当？あ、このフェンスのとこでいいかもしれないね。あ、そうそうそう。まあその前に多分コマセなくなるわもう。うん、もうこれで終わりです。ずっとメジャーを探してんだけどね、どっかちらっと見えないかなと思って。このコマセが最後こうたどり着いて流れていくところをずっと見とくんだよ。でそこがどうなってるかを見るんだけど。ああ、一瞬だけ出てくるね。あれ、メジナだな。あれ、コマセさえ足りればいけるよ、おばちゃん。仕掛けの入れる場所がないんですよね。下に見えてるのに。もうちょいなんだけどな。付け餌さえ通れば絶対いけるんだけど。あそことか、こう、いないゾーンがあるじゃん。こう、仕掛けを入れた瞬間に向こうに行くのが辛いんでね。もうこれしかないです。これをかぶせて、スケーサーが先に落ちていくわけじゃんか。だかその間に、もう高部、この、コマス食っとけよって感じ。そう。モンゴル焦るかも。そう。これ通った可能性はあるよね。なんかサンプルできた。うん、これ通った可能性あるね。あ、これ通ったんじゃない？これいけんじゃない？できたでしょ？メジナ下にいるんだけどな。これスケーサー残ってればいける。コマスをこう、コンスタントに打ち続けないと、この状態ができない、そもそもね。あ、これ、これ、いけるか。これメジナっぽいな。あ、メジナだよ。うわ、乗らないの、あれで。あ、針が伸びた。針が伸びました。マジっすか？できたね、でしょ？できてるじゃん。うん、そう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 、ここ。おう、ここ、いいよいいよ、ばっちゃんもそのまま置いてきな。ほんで、コマスかぶせる。いいよ、そこで、二人でやったらどっちか食うだろ。二人とも被しとけ。できたでしょ今ね。うん。いいね。どっちか食うんじゃない？もういいよ、もう巻くな。もうあの、付け餌が沈んだと思ったら、そしたらもう巻かなくていいから。もうあの下には魚見えてないから、あの、高部がね。ああ、いいけどな。これで、これでメジナがその気ならこれもうメジナ食いますよ。もうこれで食わなきゃ知らないって感じ。ほら、いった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 。これメジナだね。よし、取った。これメジナだね。よし、取った。やっとだよ。これは取ったでしょ。よし。ねえ。あげます、ブレあげますよ。ほら。ちっちゃくないこれ。もうちょいかね。もう。あそこに入れれば入りますよ。もっとでかいのもいるもん。ちょっとこれは、これ30ないんで、これはリリースしますよ。30あるなしぐらい。あれ、こっち、傾斜通ってればな、いけそうなんだけどな。あ、いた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 。あ、ダメだ。スズメダイだ。
ダメだね。スズメダイも元気。無理だな、やっぱコマスが足んね。何しても。メジナ見えてきてるんだけどね。今入っていくでしょ。これがもうちょい入っていってくれればね。そしたら自信あるんですけど。痛い。早いでしょ。あれぐらいまでいけば。あ、もうちょいだな。いけるよ、これ。うん、乗った。あ、これなんかメジナじゃないんじゃないの、これアイゴなんじゃないの。アイゴっぽくね。いや、アイゴっぽいな。ね、アイゴだな。まちゃん、無理上げるアイゴ。ダメだ、あれアイゴが見えてんだ、あの茶色いやつ。うん、行くよ、行くよ。いや飲んでないね。こうアイゴってね、結構いつもこういいとこかかってるじゃんか。ああ、あれですよ。あの